皆さんこんにちは。今回は間違い探しです。左右の絵で一箇所の違うところを20秒以内で探してください。それでは早速始めましょう。1問目です。3匹の犬のイラストです。違うところを一箇所探してください。答え合わせです。正解は尻尾の色が一色になっていましたね。2問目です。カモの親子のイラストです。違うところを一箇所探してください。答え合わせです。正解は子ガモの足が変わっていましたよ。お母さんの真似をして可愛らしいですね。3問目です。虎のイラストです。違うところを一箇所探してください。答え合わせです。正解は下の牙がなくなっていました。4問目です。熱中症対策のイラストです。違うところを一箇所探してください。答え合わせです。正解はポケットが変わっていました。最近は作業着に通気口やファンがついている空調服がありますよ。5問目です。登山のイラストです。違うところを一箇所探してください。答え合わせです。正解はポケットが小さくなっていました。6問目です。バゲットサンドのイラストです。違うところを一箇所探してください。答え合わせです。正解はオリーブが増えていました。間違い探しは一度にたくさんの情報を視界に入れるので、空間認識能力と集中力を鍛える効果があると言われています。7問目です。虫取りのイラストです。違うところを一箇所探してください。答え合わせです。正解は網のサイズが小さくなっていましたよ。8問目です。黒ひげゲームのイラストです。違うところを一箇所探してください。答え合わせです。正解は
ここの穴がなくなっていました。このゲームハラハラしますよね。9問目です。ひまわりのイラストです。違うところを1箇所探してください。答え合わせです。正解は葉っぱの向きが変わっていました。10問目です。車の運転のイラストです。違うところを1箇所探してください。答え合わせです。正解はボンネットのここが反対になっていましたよ。11問目です。おでんのイラストです。違うところを1箇所探してください。答え合わせです。正解はこんにゃくの厚さが厚くなっていました。見つけることができましたか？12問目です。男性のイラストです。違うところを1箇所探してください。答え合わせです。正解は服のボタンが反対についていましたね。13問目です。人参の収穫のイラストです。違うところを1箇所探してください。答え合わせです。正解は長靴の色が違いましたね。14問目です。うぐいすと梅のイラストです。違うところを1箇所探してください。答え合わせです。正解はつぼみの位置が変わっていました。気づきましたか？最後の問題です。洗濯を干しているイラストです。違うところを1箇所探してください。答え合わせです。正解はタオルが短くなっていましたね。最後におまけ問題です。違うところを1箇所探してください。終了です。答えが分かった方はコメント欄へお待ちしています。この問題は以前知の種で配信した動画です。概要欄に動画の URL を載せていますので答えをチェックしてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。間違い探しは知の種のホームページで
無料の脳トレプリントとして配布しています。ぜひご活用くださいね。コメントと高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。